ダビ川は、栃木県の那須のが原泉状地を流れる、中川水系放棄川支流の一級河川である。栃木県那須塩原市の大佐山地に源を発する、支流、大ダビ川と、小舎小川が山地を抜けた地点で合流してダビ川となり、那須塩原市を南東に流れ、線状地で、熊川を合わせる。大田原市辺府電で、白倉山を水源とし、 ナス塩原市塩原温泉郷より流れてくる、宝器川に合流する。大イラ川と小サビ川の合流地点により、下流川の中流域は、洗浄地なすのが原中央を副流水として流れる、水無し川となっている。川岸には土手が築かれ一面の河原が広がり、橋もかかっているものの、その川底には、水が流れていない、もしくは、水量の少ない流れが、 まばらに出現するような枯れ川の光景が十数キロにわたって連続する。一方で、大雨の際にはこの河原に大量の水が流れ、過去には洪水による被害を幾度も起こしたという河川が出現する。一説によれば、サビという川の名はアイヌ語のサピナイに由来するという。この流域は川沿いでありながら、推理の便が悪く、 かつては不毛の荒野であった時期が長く続いた。国道4号の那須の橋から見た、ダビ川。渇水時には流れが途切れるが、降雨時には大量の水が流れる。伏流した流れは、扇状地の先端にあたる大田原市郊外で、再び地表に流れ出る。先端の湧水地帯には、天然記念物の都古田名古や伊東よが生息する。手前ダビ川が、 那須野が源泉上地の縁を流れる宝木川に合流する。大田原市上空より桜市方向を望む。熊川は那須野が源泉上地の中央をダビ川と並行し、先端部で合流する。この支流もダビ川と同様に普段は水が流れていないが、やはり大雨の際にはたびたび氾濫を起こす川となる。支流の熊川。この川も甲府寺にしか水が流れない。 ダビ川にはこの他にも中川から引かれた用水路であるナスソ水から地下水関与を目的とした人為的な放水が行われている。これは陶器などの非灌外機には水田から地下水へと浸透する分の水量が得られなくなってしまうため、そうした時期にも井戸水への水の供給が滞らないようにという意図の下で行われている。 上流の支流には認可出力90万キロワットの揚水発電に利用される下記の大型ダムがある。なすのが原の線をオーブは水が枯れるため飲料水を得るには上流から用水路を引く必要があった。ありがとうございます。